僕の書いたレシピで君が作り上げた共作のゴミ袋を島に飾ってくれると嬉しいな、まさしく。ゴミ袋を飾るとは。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。さてことで、まあいろいろと買ったものが届いているはず。これ私2個何買ったんやったっけ全く覚えてないけど、ちょっと待って。はい、プレゼントの受け、あ、これはウォータービューね。よし。多分、外に置くものやったはずなんやけど、あ、お菓子の自販機も買ったんや、私。これ動画外でね。あ、そっかそっか、仮設トイレ買ったんか。じゃあちょっと仮設トイレを、リーチの方に、設置しておきます。この辺とかに設置しとけばいいかな。端っこの方がいい？違う違う違う。あ、じゃあとりあえずこれ一旦閉まった方が動かしやすいよね。え？こういう方向で置いた方がいいから違うね。もうこういう方向でいっか。こういう方向でいっか。よいしょ。てかこんなさ、こんな波打ち際にトイレとかあるもの？絶対ない気がする。まあ、でもこれで。なんか気がついたらさ、出てきた時にはなんかこの辺まで波来てそうじゃない？はい。で、これで、ここに、ビーチの監視台を。よし。よきよき。はい、なんでしょう。お、ジャージ着とるやん。やあ、イナくん。トタキキさんのリサイタルに向けて相変わらずご活躍だそうだね。そんな頑張り屋さんの君に、僕は今日も拍手を送りたい。それからもう一つ、プレゼントも送らせてほしい。なになに？今回は。あ、レシピ。何かわかるかい？それはゴミ袋のレシピなんだ。君のために心を込めてハンドライティングでしたためたんだ。ほう、ゴミ袋。ゴミ袋のレシピあったことない私。僕の書いたレシピで君が作り上げた共作のゴミ袋を島に飾ってくれると嬉しいな、まさしく。ゴミ袋を飾るとは。え、多分あったけん覚えれんよね。ほら、もう知っとんやって。あと、お菓子の自販機をちょっと。置いてこなくては。お菓子の自販機。私昔住んどった家の近くにさ、ガムの自販機とかあった。おー、いいね、いいね。ガムの自販機とか、あと、これはなんかセブンイレブンとかであるとこあるけど、なんかコーラの自販機とか、あとお酒の自販機とかもあった。昔は結構ね、自由やったけんね、そういうの。あ、そう、今日っていうか、なんか話しよる？挨拶しただけか。なんか明日、くるぶしが村を出ていくらしくって、挨拶をしておいてくださいねって静江さんが言ったんよね。お、もう片付けたのね、くるぶし。あれやん、初期住人が。あいな、来てくれたのか？こないだは相談乗ってくれてサンキュー。オイラ引っ越すことにしたんだ。こうして島を出るとなると、オイラがいなくなった後のことが心配だけど、これからはお前がこの島の平和を守っていくんだぞ。しっかり頑張れよ、デッサイ。まあ、初期住人やけんね、多少ちょっと悲しくはあるんやけど、でも私はこの島を可愛い子だけの島にしたいということで、引き止めなかった。引き止めなかった。引っ越しの荷物を運ぶのって結構いいトレーニングになるんだよ。明日の筋肉痛が楽しみだ、デッサイ。どこに行くかはわからんけれども、頑張ってね、くるぶし。ってことで、あとは誰が来てくれるかって感じよね。あ、そういえばね、キャンプサイトにお客さんが来とるって言ったんよね。さあ、誰だろうか。今のこの状態でも、あと一人は呼べるはずやけん。ちょいと期待して、見に行ってみようと。あ、そう、ウォータービューも置かんといかんのよね。じゃあ、後から公園の方にも行きますか。え、びっくりした。なんかどう思った。めちゃくちゃびっくりした。ジャスティンやないか。外歩きよんやなとか思ったキャンプサイトの人。いいよいいよ、何雨とか持っちゃって。ボイド。お、どうも。ちょいとこの場所を借りて、キャンプ生活を楽しませてもらってるぜ。少しの間だか、よろしくな。おうおう。そういういかつい感じなの？なんか、ちょっとね、ぼんやり系とか、なんかそういうのんびりした話し方の子かなと思ったのに。物持っとるけんさ、こういうの。
キャンプといえばバーベキューだよな。好きなものを焼いて食うだけなのに、キャンプで食べると一味違う。これもキャンプの醍醐味だよな。おうおう。まあ、楽しんでいってね。君をうちで引き取ることはないだろう。ってことで、ちょっと公園に。やっぱね、このご時世、ちょっと公園遊びした後に、その場で手を洗えないというのはよろしくない。こういうのってどの辺にあるもんかな？水飲み場とはまた離れたところ？この辺に置いておこっか。よいしょ。ウォータービューを設置しまーす。あ、ちょっと遠かった。若干ちょっと思った場所と違った。あれ？ちょい待って。は。違う。ほ。よっ。この辺とかに置いておけばいいかな。まあいいや。まあいいや。なんかおかしいと思ったら、またね、動かせばいいでしょう。この辺に道しるべを立てようかと。どこや。ダンボールじゃない。はい、道しるべ。あ、シャンティー。どうもどうも。よ。あら、ご機嫌いかが？立ってば。話しに来たよ。今日みたいに天気の日は、島の空気がいつもより美味しく感じられるわ、立ってば。あれやね。なんか、ギャルっていうよりは、チャイナマダムみたいな感じ。なんかそんな感じじゃない？ね。あら、ご機嫌いかがですか、ダフン。お話しして。アイノさんは今日はどんな風にお過ごしですか？私は秘密でした、ふん。私は今日今から、ちょっとね、島に旅立とうかと思っております。さあ、到着しました。今回のターゲットはこの島です。私はここで待機していますから、お帰りの際や道具が必要な場合には、いつでも声をかけてくださいね。グッドラック。普通の島。なんであんなのなの？なんであんなのなの？いやー違うな。あ、渦巻きのとこや、これ。なるほどね。ほら、なんか。え、どうした？何の傷それ。貫禄。確かに貫禄あるけど。よう、俺の名前は貫禄だ。気軽な気持ちでここへ来てみたんだけど、なかなか過ごしやすくていい島じゃねえか。おっと、お前の自己紹介を聞いてなかった。ふんふん、アユナってのか。アユナ島から来たのか？おめえの島からも飛行機が出てるなんて、ここは意外とメジャーな島なんだな。まあ何はともあれ、仲良くしようぜ、じゃのう。じゃのう。渋い。めちゃくちゃ渋い。そしてなんか風が強いな。とりあえず釣りだけして帰りますかね。魚多いね。おいでおいで。お、お、お。おいでよー。はい、来たー。うぐいか。うぐいを釣り上げた。なんかマイナー？あ、てか私の島ね、もうちょっと雑草が足りんくなってきたけん。雑草が足りんってちょっと意味わからんけど。ちょっとね、雑草が必要なレシピを、この間ゲットしたような気がする。けん、若干ちょっと、島に行って、雑草を取ってこようと思っとったんよね。何のレシピあったっけ？ね。DIY レシピで、何かしら草が必要なのが作りたいと。あれ？違ったかな？違っ、あ、これか？違うね。こんなのに雑草いらんよね。何か忘れたや。でもなんか必要やったはず。あ、使ったんか。スワックで使ったんか、私。ってことはもう、まあ、でもとりあえず拾っていこう。拾うというか、むしるというか。まあ、そろそろ帰りましょうか。この島の雑草も、取り尽くしたことだし。島の雑草、取り尽くしたことだし、帰りますかね。なんかみんな楽しそうね。どうしたんだ？ほら、
アンチョビとかみんな。なんか今、飲みが飛び寄る音聞こえんかった？あ、ほらほらほら、アンチョビ。アンチョビや、君。飲みが。走るな、走るな。おい、こっちへ来い。ちょ、アンチョビは走り回り寄るところを叩くっていう。あ、僕についてた飲み、取ってくれたの？おかげですっきりしたよ。こんなに小さいのを見つけられるなんて、すごいね。どうもありがとうです。いや、だってね、音が聞こえるから、めちゃくちゃ気になったよ。ぴょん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 言いよったし。ほい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は、動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。さあ、てかさ、最近さ、いかつい動物しかおらんのやけど何事？可愛い動物たち出てきてくれんかな？全然勧誘ができない。2匹ぐらいね、勧誘したいのに、くるぶしが出ていった後、さらにね。